停止中。どういうのかもしれない。結構カモンだ。ふたふた。1センチ動いてるか動いてないか。何やってる？かわいいね。お前ら動画撮るね。もう20秒ぐらいになってる。さっき3秒で言ってたな。実況動画。これ保存してどうする？下替え提出してけ。これ俺らの課題です。下地 YouTube に上げれば。でも可愛いな。前アングル。おいバカ。前アングルが欲しい。果たしていつまで撮る？邪魔なんだけど前アングルが欲しい。